時は2022年11月27日。福島駅に来たのだ。今回の目的は、大本線各駅停車に乗り、板谷峠越えを見ることなのだ。早速出発ホームへ。他の在来線ホームから奥の方へ歩いたところから出発なのだ。出発の20分前だけど、すでに電車が止まっているのだ。6番線のホームと電車、こんな感じなのだ。福島駅出発なのだ。左側に見える高架は新幹線なのだ。何か工事しているのだ。それでは、ミニ新幹線とはどういうものか、あまり詳しくない方のために、少々解説するのだ。ミニ新幹線は、もともとあった在来線を新幹線用に強化したものなのだ。とは言っても、本格的な、時速 200km 以上出せるような新幹線建設に比べると、だいぶ予算を絞った中で強化しているのだ。それでも絶対やらなければならないのは、在来線のレール幅 1067mm を新幹線用の 1435mm に広げることなのだ。写真は羽前千歳駅の模様だけど、新幹線の走っている線の左側の線路に比べて幅が広いよね。左側の線路は在来線のものだけど、もともとの在来線の線路幅を新幹線用に広げないと、ミニ新幹線といえど走れないのだ。次の写真も見てほしいのだ。これ、撮影ポイントから車両までの距離がほぼ同じだけど、左側の在来線車両も、右側の新幹線車両もあまり大きさは変わらないのだ。そう、ミニ新幹線は在来線の設備も活用するため、車両は在来線と変わらない大きさに抑えなければならないのだ。ちなみに、フルスペックの新幹線は、こちらの写真のように、
在来線より一回り大きいのだ。ちょっと巻き戻すのだ。山形新幹線だけど、現在福島駅の新幹線用ホームは画面左側の高架の部分にあるのだ。そして模式図で示すように、山形新幹線は山形方面も東京方面も14番線を使っているのだ。これはいろいろ不便なのだ。両方向の電車を一つのホームで裁く必要があるし、東京方面の電車は時速 320km で運転している東北新幹線、青森方面の線路を横切っていく必要があるのだ。ということで、山形新幹線は方向別に11番線と14番線を使えるようにすべく、2026年完成予定で現在工事中なのだ。福島駅手前まで地上を走ってきた山形新幹線は、新設のアプローチ線を上り、福島駅新幹線ホーム11番線へと入るのだ。ちなみに、現在使われているアプローチ線から見た風景はこんな感じなのだ。映像は山形方面へ向かう電車からのものだけど、東京方面も同じ線路を使っているのだ。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は山形新幹線つばさ山形新庄行きです。電車指定席で自由席はございません。次は米沢に行きます。はい、元に戻します。お、車掌さん登場なのだ。こんな感じで撮影している人いると嫌だろうな。申し訳ないです。到着なのだ。佐々木の駅出発、次は庭坂駅なのだ。福島駅の工事に伴い、福島駅と庭坂駅との間は電車による運行を減らし、その分代行バスを運転中なのだ。特にこの動画を投稿した少し前は、数日間完全に電車の運行を停止して代行バスのみの運行をしていたのだ。
なんだろう。せっかくなので停車している時間を利用して福島市近郊のちょっとした情報を。福島県はフルーツ大国なんだけど、特に盆地となる福島市などは寒暖の差が大きく、フルーツの栽培に適しているそうだ。時期は違うけど、以前福島市内のとある農園を訪れて食べたさくらんぼパフェは強烈なインパクトだったのだ。もちろん大粒のさくらんぼは絶品だったのだ。郊外にはこんな果樹園が至るところにあるのだ。この時桃も購入したけど、こちらも超絶美味しかったのだ。福島市内には阿武隈川がゆったりと流れ、町に潤いを与えているのだ。福島駅の北側には忍山という丘陵があり、山頂の展望台からは市内を一望できるのだ。写真は麓にある県立美術館から見た忍山なのだ。運転再開。どうも東北本線側の問題で、奥羽本線側は問題なかったのだ。到着が遅れまして大変申し訳ございませんでした。東北本線内で危険を知らせる無線が扱われました。山形線内には異常ございません。そのため運転再開しております。まもなく庭坂です。約12分、遅れが増しまして約12分遅れて到着いたします。お急ぎのところ到着遅れまして大変申し訳ございません。で、忘れ物にお気をつけください。庭坂です。お出口は右側です。庭坂の次は板屋です。安全第一です。安全確認のための遅れは全然問題ないのだ。あ、それから画期的な点、2点目話さなかったけど、この電車新幹線と同じ線路走っているのだ。すごくない？すごいよね。庭坂駅到着。この先峠道に入っていくけど、一旦ここで区切るのだ。今回の動画はいかがだったでしょうか。次回は板谷駅までの峠越え前半をお伝えする予定なのだ。ここまでのご視聴ありがとうございました。なのだ。